これワゴンスタイルで22って、ってなかなかないですよね。なんかもう限界突破してる感じがしますけど、そうですね、ブレーキの方もオプションのなんとカーボンセラミック、はい、マイナス34キロぐらい、相当軽いじゃないですか。内装が豪華なバルコナレザーのスポーツシート、オープンフィニッシュというべきか、表面がこう樹脂で整えてないやつですよね。はい、もうカーボンの折り目がそのまま見えるタイプの、だから他のメーカーと気合が違うと思うんですよ、はい、で本当にだからアウトバーンの時間を買うっていう感覚が、はい、もうそのまま地で行ってる車だと思うんですよね。これはすごいポテンシャルが半端ない。これちょっと感動した級ですよ。これはやばい。ボンドチャンネルをご覧いただきありがとうございます。本日はボンドカーズ大宮より車両紹介の動画をお届けいたします。今回もよろしくお願いします。お願いします。今回ご紹介させていただく車がアウディ RS6 アバント2021年式8800キロこちらの車両になります、はい、ついに RS6 をご紹介する時がやってまいりました。ね、個人的にめちゃくちゃ興味があってそうでしたか。ぜひ試乗したい1台でございました、はいはい、もうとにかくかっこよくないですか。そうですね、先代もかっこよかったんですけど、さらにこうワイドになってかっこよくなりました。シュッとしましたよね。はい、もうめちゃくちゃかっこいい、僕個人的にかなり気になる1台を今回ご紹介させていただきたいと思います。はい、まずエクステリアから見ていきたいんですけども、はい、色もこの絶妙な、これ真っ黒黒じゃないんですね。まあ、濃紺と言っていいのか、めちゃくちゃ深い青系ですよね。そうですね、はい、まあ、パッと見ほぼ黒ですけど、そうですね、よく見るとなんか紺色っぽく見える、見えますね、はい、こちらの色セブリングブラックですかね。はい、はい、こちらになっております。ただエクステリアがもう本当に秀逸だと思うんですよ。そうですね、専用のパーツがもう盛りだくさん、はい、レビュー見たら、はい、ドアと、はい、あとトランクのゲートぐらいかな以外はもうほぼ専用、そうですね、ということで、ね、はい、まあ、バンパーもそうですし、はい、フェンダーもそうですし、はい、まあ、ドアもリアドアに関してはこう、そうですね、ブリスターフェンダーと繋がってますので、はい、専用になりますし、はい、もうほぼ専用なんですけど、はい、もうサイズももちろん大きくなってて、はい、これ改めて A6 のアバントと比べたんですけど、はい、まず長さで 45mm、はい、幅で 40mm ずつか、はい、だから寸法でいくと実測で言うと 75mm ぐらいワイドになってます、はい、そうですね、で高さに関しては微妙に違って2センチぐらい、はいはい、20mm ぐらい違うということで、はい、まず車のこのスタイリングがめちゃくちゃワイド、ワイドです、はい、なんか高さはそんなに変わってないのに、はい、すごくワイド&ローに見える、見えますね、そうですね、低く見えますよね、はい、その辺このバンパーのデザインとかもめちゃくちゃ効いてると思うんですよ。そうですね、はい、この大型のグリルのついた専用バンパー、はい、でこれが 3D ハニカム構造シングルフレームグリル、はいはい、よく言えました、はい、よく言えました、はい、よくできました。これもだから実写見ると、はい、写真でパッと見とこの立体感全然違う、全然違いますね、はい、グリル単体の立体感もそうだし、はい、ここ2段になってるんです、2段になってます、こっち側とこっち側で、はい、そしてここの3本スリットに関してはちょっとクラシックさも感じる、はい、感じますね、本当にうまいこと作ってあるなっていう感じがしました、はい、そしてあと RS6 といえばオプションがちらほらあるんですよ。あ、ちらほらあります、ちらほら、めちゃくちゃオプションが多い車じゃないんですけど、はい、結構そのパッケージで、パッケージでそうですね、エクステリアのイメージが全然違うという、変わってきます、はい、でまず外装のオプションでいくとパノラマサンルーフもそうなんですけど、はい、あとスタイリングのパッケージは3種類あって、はい、ブラックとカーボンとマットアルミニウム、はい、ということで今回はマットアルミニウムの、はい、これ一番らしいやつですよね。そうですね、一番らしいやつですね、はい、でこのバンパー下とこのダクトの脇とあとミラーなんか、はい、まあ、あと後ろとかサイドなんかも違いますけど、はい、なんかもう本当に王道を行く、そうですね、アウディの RS モデルに、ね、なってますね、はい、そしてもう RSX この辺は標準装備で、はい、LED のマトリックスヘッドライト、はい、レーザーライト付きが装着されてます、はい、これなんかここで前見てるみたいですね、前見てますね、はい、ルームミラーの、はい、で結局その対向車なんかは避けて他のところ明るく、そうですね、はい、こちらも標準装備 でまた光り方がめちゃかっこいいんですよね。そう、めちゃめちゃかっこいいですね。アウディだとなんかその光るパターンとか、はい、でいわゆるこのシーケンシャルの流れるパターンとかめちゃくちゃかっこいいですよね、はい、かっこいいですね。この辺の先進的な装備もありつつこのスタイリングと、はいはい、そして早速横に回っていきましょうか、はい、横の方もこちらオプション22インチが、そうなんですよ、オプションで22が選べるという、はい、でしかもだってこれワゴンスタイルで22インチってなかなかないですよね。 SUV で22ならまあまあ大きいなって感じですけど、なんかもう限界突破してる感じがしますけど、そうですね、で標準で21なんですよ ね、 ですね、はい、でこちら21インチのオプション、標準が27535ですけども、はい、こちらオプションなんで28530-22、はい、一回り大きいものがついてると。でこのホイールのデザインも、はい、なんかコンセプトカーみたいな、はい、ですね、かなり攻めたデザイン、すごいなんか出来がいいというか、あの凝ってますよね、デザインも立体感ありますよね、ありますね。でよく見ると、はい、この
バイカラーになってるこっちの内側の色もちゃんとメタリックなんですよ、はい、メタリックなんですよ、はい、ま、あのグロスのブラックとかじゃなくて、はい、本当にそこが色が絶妙に使い分けてある、はい、こちらのホイール。そしてブレーキの方もオプションのなんとカーボンセラミック、はい、そうなんです、カーボン、こちらが入ってるということ。はい、これなんかカーボンセラミックでかなり軽くなってるっていう風に、マイナス34キロぐらい、相当軽いじゃないですか。相当軽いです。なんでまあ見た目もそうですし、まあブレーキも制動もそうなんですけれども、まあ車のその動き、足回りの動きが全然変わってきますよね。そしてローター圏も非常に大きくて、なんと440倍で、キャリパーはアウディワーゲン系列おなじみのアケボノのテンポットですよね。こちらが装着されています。だとアウディスポーツエアサスペンション標準ということで、120キロで1センチぐらい勝手にダウンするような、そんな仕組みになっている。でこれなんかオプションでバネサスもあるらしいですね。ありますね、はい。ただオプションのバネサスだと結構乗り心地がスパルタン、はい、まあ、あとはもちろん車高の上げ下げができないので、はい、通常の使い勝手だともうエアサス一択だろうということ で、 一択ですね。そうですね、はい、でこちらの車はこんな感じになっております、はい、あとはもうこのフェンダーのこのそうです、ね、マッシブな感じというかそうです、ね、これそういう表現を評論家の人とかがしてるだけかなと思ったら、はいはい、これホームページでもそう書いてあるんですね。ホームページ自体に書いてあるんですね。アスリートっていう表現を使ってて、はい、でしかもこのアウディの RS6 アバントに関しては、はい、これワゴンとか乗用車じゃないんですよね、はいはい、そうですね。もうホームページでスポーツカーと歌ってるんですよね、はい、高い実用性を誇るスポーツカーっていう風に歌ってるという、はい、だからもうこのスタイリングに騙されちゃいけないんですよ。そうですね、もう本当に人と物が乗せられるスポーツカーですね、はい、そういうカテゴリーになって、あとサイドなんかもサイドスカートもかなり大型のものが、ちょっとあの乗り降りするときにちょっとこう引っ掛けちゃうんじゃないかと思うぐらい出てるんですよ、はい、僕も下見で今乗ろうと思ったら、はいはい、ちょっとこう気にしないから乗らないと危ないぐらい出てるという、はい、そしてミラーなんかもこのマットシルバー、そしてあとはルーフレールなんか黒なんですね。これはあれですね、もともとこれシルバーなんですけど、あ、そうなんですか、はい、これラッピングしてます。これラッピングなんですね。ブラックエクステリアパッケージみたいに、あと実際このモールもですね、はい、これもラッピングされてますね。これも正直レビューいくと、はい、ウィンドモールに関しては、はい、めちゃくちゃ綺麗にラッピングされてるとはちょっと正直、ちょっと正直微妙です。原車確認していただいて、はい、貼り直しなんかもできます、はい、できます。まあ剥がしちゃうこともありですしね、はい、ただここをクロックすると全然サイドビューが違って見えます、違ってきますね。であとは RS4 でも言ってますけど、この後ろのブリスタすごくないですか。すごいです。 RS4 に関してはここあって、はい、なんかさらに演出されてる感ありましたけどね、はい、ありましたけど、はい、RS6 に関してはもうそういうのもなく、もうそこがボンと出てるっていう感じですね。これ実写見ると数字以上にワイドに見えますよね。見えます見えます。後ろから見たりするともう本当にポルシェかっていうぐらいこうリアフェンダーがボーって出てるのが分かるという、このぐらい出てる。そして RS6 なんで当然4本通しの285、はい、そしてリアもカーボンセラミック、はい、やっぱりこの辺のセグメントになるとカーボンセラミック前後で入ってくる、はい、入ってますね。ただキャリパーは片押しなんです。そうなんです、ちょっとこうバランスがみたいな感じもしますけどね、はい、アウディ真面目っすね、はい、ビジュアル優先でデカキャリパーを入れないということ、いかないですね、はい。そしてキャリパーのカラーも選べるということで、グレーとブルーとあとレッド、レッドです、はいはい、で今回はこのレッドのキャリパーがついてございます。そしてあと後ろに回っていくと、後ろのデザインも RS4 と似てるところもありつつ、はいはい、専用のこのバンパーもつきつつで、はい、すっごいワイルドじゃないですか。ワイルドですね。これすごいですよね。すごいです造形、はい、車外バンパーですかっていうぐらいぐらいな感じになってますよね。ただフェンダーとかとはすごいうまいこと、はい、そうですね、つながりができてますよね、この専用のバンパー。あとルーフのこちらも専用のスポイラーがついてると、はい、あとこの辺意外に黒いんですね。そこ黒いですね、はい、これはラッピングじゃないですもんね。これはもうそのままのお色ですね。ですよね、はい、パッケージとかでもなく標準で黒いタイプ、はい、なんかシルバーシルバーってきたんでここシルバーで来るかと思いきや、そうですね、はい、に関しては黒いタイプ。そしてマフラーもこの出口が黒いタイプ、はい、RS スポーツエキゾーストオプションのタイプですかね、はい、そうですね、エキゾーストついてます、はい、こちらがオプション装着されてます。じゃあ続いて内装を見てみたいと思います、はい、内装装備がめちゃいいんですよね。めちゃめちゃいいですね。まずソフトクローズ標準です、はい、標準です。そして内装がこの豪華なバルコナレザーのスポーツシート、はい、これスベスベってやっぱり高級感、高級感ありますよね。ありますね、はい、でステッチも、はい、このアウディのやつ凝ってるじゃないですか。凝ってますね。車外観っていうぐらいこれも、はい、そうですね、凝ったステッチのこちらのシート。そしてメーターの方はおなじみの 12.3 インチバーチャルコックピット、しかもこれも RS 専用なんですよね、はい、メーターに車のシルエットが出てくる車いろいろあるじゃないですか、はいはい、あります。役付きモデルなのに、はい、スタンダードモデルの車の方が絵が出てくるやつあるじゃないですか、はい、ありますね、はい、あれブツブツ言ってすいませんね
ちゃんとメーターも RS の RS6 が出てくる、はい、そしてステアリングヒーターなんかもなんと標準ということで、はいはい、あとはクールで立体感のあるダッシュボード、そしてこのカーボンのパネルもよく見ると、はいはい、非常に凝った凝ってるんですよパネルなんですね、はい、一般的なのってグロスかマットじゃないですか、はい、そうですね、これマットもマットなんですけど、はい、オープンフィニッシュというべきか、そうですねオープンフィニッシュって言っていいんだと思うんですよね、これ表面がこう樹脂で整えてないやつですよね、ないです、はい、もうカーボンの折り目がそのまま見えるタイプのこちらのパネルになったとか、はい、そしてあとはこのドアなんかも上もちゃんとレザーでステッチが入ってて、はい、非常に高級感のある、そしてスイッチ類もこのマットシルバーすっごいいいなと思って、そうですね、マットというかまあ半ツヤですけど、半ツヤですね、はい、この辺でなんか高級感だいぶ違います、違いますね、そしてスピーカーの方はバングスピーカーがついてございます、はい、じゃ続いて乗ってみたいと思います。この光るスカーフプレートもこれなんか最近みんなついてておなじみの流れになってますけど、はい、そうですね、スカーフプレートもしっかり RS6 のこちらのタイプ、そしてこのアウディスポーツのマットもついてます。いやーもうスポーツカー本当ですかってぐらい乗りやすい、そうですね、そしてステアリングはこちらの割とフラットボトムのやつなんかも多いですけども、はい、この深淵のタイプも、はい、そしてこちらがパンチングになってて、こちらが普通のレーザー、そして赤ステッチのタイプ、はい、で太さがアウディ好きなんですよね、はい、そうですね、握りやすい太さ、非常に握りやすい、そして盛りだくさんのマルチファンクションと RS ボタン、はい、RS1、2が入れとけるんですよね、はい、モードでいろいろプリセットできて、まあ、エンジンだったりいろんなものの調整したものが入れてくると、あとはパドルも、これアルミ仕上げかと思ったらリアルアルミなんですよ、はい、リアルアルミです、はい、非常に操作感というか、はい、いい、でサイズ感も、はい、小さすぎず大きすぎず、はい、そしてメーターの方がこちらバーチャルコックピット、ちゃんと RS6 になってるんですよ、でこのオープニングの音はやや大きめです、大きめですね、はい、こちらになって、でこれいろいろこのこの辺おなじみですよね、もうそうですね、はい、でこれもいいなと思ったんですよ、なんか、はい、そうですね、はい、タコメーター、はい、でダッシュボードも全部レザーでこのステッチ入ってた、はい、でヘッドアップディスプレイはついてないんですね、ついてないです、はい、これ設定はないんですよね、ないです、はい、そしてこちら約10インチと8インチのモニター、はい、でこっち側がエアコン関係、この辺もフルタッチでございます、はい、でドライバーアシストもここで変えられますし、はい、これめっちゃ優秀だと思ったんですよ、はい、これなんと 3D にすると、はい、これ今ドア開いてるんでドアが出ないですけども、はい、SUV でこういうのありましたよね、あります、 BM とかもあったりしますね、はい、こんな感じ でしかもこれも RS6 なんですよ、そうですね RS6 ですね、はいはい、当たり前だろって言われちゃうかもしれないですけど結構あるじゃないですか、いやここ結構重要です、はい、まあ、色をできれば揃えてほしかったら、はいね、はい、揃えたらもう最高だったんですけど、でちゃんとカメラもこれで触ったところがパッとこう出せると、これだから車幅が1900超えてるじゃないですか、超えてます超えてます、だ大丈夫かなと思ったんですけど、はい、その辺ご心配なくって感じですよね、そうですね、これだけ一応安全機能としてカメラがついてれば、はい、物理的に入っていけないところは多そうですけれども、はい、はい、そうですね、ただこれだけサポートがついてるとかなりいいんじゃないかなと思います、はい、そしてエアコン周りシートヒーターベンチレーションが、はい、もちろん標準装備ということで、はい、でさらにステアリングヒーターもついて、はい、これ良くないですか、いいですね、でちゃんとクリックも返ってくるんですよね、そうですね、押した感じがちゃんと手に伝わってくる形になってますね、そして光沢のある液晶ですけど、はい、そんなにこうギラギラ系じゃないんで、ないですね、指紋もそんなに気にならない、なんか全然こう触っても割とサラサラしてますね、サラサラしてます、はい、そしてあとはこの辺がオーディオ、オーディオですね、はい、でさっきのカメラ、カメラですね、はい、であとはこれレビューで書いてあったんですけど、はい、飛行機の操縦桿っぽい、あ、そうですね、これなんでこうちょっとクラシックなのをやってるのかなと思ったら、はいはい、確かにそれをイメージしてるんでしょうねのかもしれないですね、はい、確かになんかこうハイテクなその乗り物をちょっと操作してる感ある、こちらの同じようなシフト、そしてパーキングもここいいなと思った、そうですね、親指でこう押せるっていうのが一番便利ですよね、これいろんなところに今ある問題あるじゃないですか、はい、あっち行ったりこっち行ったり、はいはい、そうなんです、ここ一番押しやすい気がします、一番いいです、はいはい、そしてあとはあ、ごめんなさい、シートヒーターをオンにしたら今お尻がめちゃくちゃ熱いです。そうですね。そしてドリンクホルダーと、はい、はい。ただこのグロスブラックの、このピアノブラックのこのパネルに関してはちょっと指紋気になりそうですね。そうなんですよ。ちょっとここは汚れとか、あと傷がやっぱりちょっと目立っちゃうので、はい。でも今インテリアに貼れる、はい、プロジェクションフィルムもあるんですよ。あります、あります。はい、でまあ、そういったもの心配であれば用意していただくといいのかと、ね、成功させていただければ。そしてこのアームレストの中は置くだけ充電と、はい、あと USB の Type-C が2系と、はいはい、つい今朝かな、はい、Type-C になるならない問題が某メーカーで騒いでましたけど、あ、そうですね、はいはい、そんな感じになっております、はい、そしてペダルの方も全部アルミニウムですよ、はい、これいいっすね、
なんか高級感あるし、はい、しっかりなんか作り込まれてる感が。そうですね。そしてフットレストも大きいと、はい、ややブレーキとちょっと近い感じしますけど、はい、全然操作は大丈夫です、はい、あとシートの方はもうさすがでございます。そうですね、もう言うことないです、はい、あとはもうスイッチ類が全部この物理キーではあるんですけど、はい、もうほぼタッチなんですね。そうですね、タッチスイッチみたいな感じにちょっとなってますよね、はい、押し心地がこの最近のデジタルな感じの、はい、であとはピラーも相変わらず細いです、はい、そしてファブリックのピラーと、はい、ファブリックの天井と、はい、バイザーもファブリックということで、はい、こんな感じに。そしてあとは今回の車はドライブレコーダーとレーダー探知機もついてございます、はいはい、そしてこのパノラマもこんな感じでオプションのこちらもついてございます、はい、でこれ窓もそうですけど、はい、このパノラマ外からリモコンで閉めることもできるんですよ ね, できますね、はい、開けることはできないんですよね、はい、だから閉め忘れた場合なんかもいちいち車に乗り込んであの閉めなくてもリモコンで快適に、ね、あなるほど、はい、後ろもシェードだけですけども、はい、こんな感じに。これ開放感あっていいですね。そうですね。でしかもサイズも割と大きめという、はい、こんな感じのパノラマついてます。じゃあ続いて後ろの席も見てみたいと思います、はい、やっぱりこう出てますね。出てますね。前もそうですけど。そうなんですよ。特にこうかかとが硬いそうな感じなんで少し気をつけていただきます。乗る時は多分見えてるんで大丈夫だと思うんですけど、降りる時ちょっと気をつけていただきます。そうですね、足出す時にちょっと気をつけていただく必要があるのかなと、ね、はい、伊田さん乗ってみますか、はい、僕さっき下見で乗らせていただいたんですけど、あのまあ快適。あいいですね。前回伊田さんと RS4 だったからっていうのもあるかもしれないですけど、そうですね、はい、ちょっとこう後傾してるっていうんですかね、ちゃんとこうシートにスポッて入り込むような傾きで座り心地すごく硬くもなく柔らかくもなくちょうどいい感じ。絶妙ですよね、はい、でそんなに何ていうんですかね、サポートが強いシートではないんですけど、ちょうどこうはまるというか、うん、コーナリングとかもあの体そんなに触れずにゆったり乗れるんじゃないかなと思います。そうなんですよ、すっごいゆったりしてるんですよね、はい、すごいやっぱりセグメント1個上がると車の作り全然違いますよ。変わりますね、はい、でリクライニングはできないんですけど、はい、なんかもう全然しなくても全然大丈夫っていう、しなくても十分だと思います、はい、でまあ、こちらは、まあ、いつも通りのドリンクホルダーと、はい、ちょっと薄めの収納と、 そうですね、そしてリアはエアコンが、エアコンがこちらついてますね、はい、3ゾーンになりますね。あとは手動ですけれども、なんとブラインドもついてるということで、はい、これもあるといいなっていうところだと思います。だもちろん RS4 でも窮屈ではないんですけど、はい、RS6 の方がやっぱりこうゆったり大人がしっかり後ろも乗れる設計とサイズになってるなっていうのをすごく感じました。でスペース的なものも上も割と余裕ですよね、はい、全然余裕です。握り拳2つぐらい入る、はい、大きさになってますね。で足元もちゃんとバックレストのところ削ってあるんで。そうなんです、削ってあるんで本当にあのなんていうんですか、あの膝とこう距離が保ててますので、だらしなく座ってもこう全然ぶつかる感じしない、全然当たんない感じです、はい、でつま先はもうちょっと走ってほしかったなって感じしますけど。そうですね、ちょっとあのシートの位置にもよると思うんですが、ちょっとつま先がやっぱり入りづらいので、ここがもうちょっと上がってくれるといいのかなって気はしますね。ただその分やっぱりフロントのシートのこのゆったり感、はい、厚みでしかこう取れないゆったり感があるので、はい、まあ、その辺は絶妙なところになってるかなという印象です、はい、じゃあ続いてタンク見てみたいと思います、はい、当然足で開けるやつもついててフルパワーということで、はい、でトランクの方が565リッター、はい、シート倒すと1680リッターということで、スポーツカーじゃないんですけど、ね、スポーツカーなんですね。そうですね、ものすごい容量じゃないですか、はい、こんだけあれば十分だろうって感じですね。これめちゃくちゃ便利ですよね、はい、だから言ったらこれ最強だと思うんですよ。最強ですよね、はい、家族、はい、人も乗れて、はい、だってキャンプも何だったらいけるぐらいの積載量じゃないですか。そうですね、積載ですよね。で使い勝手の良さ、はい、後ろもちゃんと倒せますし、はい、このロゴ入りのマットをこれ下開けると、はい、こんな感じで少しだけですけど、はいはい、薄物だったら入るかなという収納もあると。そしてこの下にはサブウーファーですかね。サブウーファーですね、はい、あとパンク修理キット、はいはい、こんな感じで、まあ、あとちょっとスペースが使えると思います、はい、じゃあ続いてエンジンの方見てみたいと思います、はい、エンジンの方がおなじみ V8 3996cc のツインターボに 48V のマイルドハイブリッドになってますね、はい、でスペック的なものでいくと600馬力、はい、トルクの方が81キロということで、はい、もう怒涛のトルクで、そうですね、
もうだから本当にアウトバーンをもう高速で荷物と車に人が乗って移動できる乗り物っていうそんな感じになってると。で0100に関してはもう四駆のパワーもあって 3.6 秒でオプションで一応305キロまで出せるパッケージもあるということです。はい、で標準だと250キロ、はい、まあ、日本だとどっちにしろ使い切れない、使い切れないですね。で僕らあの5月にドイツに行かせていただきましたけど、250キロでも多分最強だと思います。平均の巡航速度高いんですけど、はい、200キロで爆走してる車ってまあ少ないんで、まあ、まあいないですよねそんなに。それを250キロまで標準で出れば、はい、まあ十分かなと、まあ十分ですね。はい、そしてこれに組み合わせるミッションのがハスゴートマンのティプトロニック、はい、スポーツデフなんかも標準速度、はい、あとアウディといえばおなじみの四駆のシステムですけども、はい、これも何度か多分ご紹介させていただいてるんですけど、はい、基本常に四駆なんですよ。四駆です。フロント40、はい、リア60、はい、それがまあ状況に応じてフロント70、リア30、はいはい、からフロント15、リア85までの可変で変更するようなシステムになっております。であとは環境的なものだったりだと、はい、その辺なんかも非常に考えられて、シリンダーオンデマンドも当然ついてますし、マイルドハイブリッドになっていることによってリチウムイオンバッテリー積んでて、走行中になんかマックス40秒ぐらいエンジン停止するような仕組みが入っていると、はい、まあ、要は惰性で走って、ね、まあ、ブレーキ回転するような、はい、だからもう非常に、その辺も考えられている車になっているそうです。はい、続いて灯火類見てみたいと思います。お願いします。続いてマフラーの音聞いてみたいと思います。お願いします。参りましょう。行ってみましょう。ちょっと一回止めていいですか。どうぞ。はい、分かってますよ、はいはい、どうせこいつは車は最高だけど音がなって、はい、言うんだろって。いや違うんです、僕もう生まれ変わりました。新生土地パフォーマンスよ。どうしたんですか。あのもうそういうものはもう受け入れようと思って。そうですね、はい、新しいものはもうだって時代の流れですからね。そうなんです、はい、キュルキュルがないとか言ってる場合じゃないんですよ音が作り物っぽいとか言ってる場合じゃないんですよ。そうですね、だむしろ電気自動車興味ありますもん。だいぶ、だいぶあります。そしてこれもう中間というか、まあガソリン寄りではありますけれども。そうですね、はい、かなりハイテクなものが入ってるわけじゃないですか、はい、かなり乗ってみたい、乗ってみたかった1台。そしてもう思うんですけど、はい、このセグメントで、はい、ワゴンで、はい、一番気合が入ってると思う。そうですね、一番気合入ってますよね、はい、もちろんその AMG もあるし、はい、BM もまあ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 ありますけど、はい、あのこれってもうこれしか作ってないじゃないですか。そうですね、RA6 ってもうセダンないじゃないですか。ないですね。熱いと思ったらステアリングヒーターオンだと思った言ったらもう他のメーカーって、はい、ワゴンのその役付けのモデルって、はい、派生モデルじゃないですか。あ、そうですね、派生ですね、はい、セダンがあって、はい、ワゴンもありますよ。そうって感じです。ワゴンしかないじゃないですか。ワゴンしかない、ね、まあ、ワゴンというべきなのか、はい、ツーリングというべきなのか、はい、アウディというふうに言うと アバントですね。だから他のメーカーと気合が違うと思うんですよ、はい、非常に興味のある。そして何よ、かっこよすぎません。かっこいいです。反則級にかっこいいですよね、はい、RS4 とかもスタイリング好きですけど。そうですね、6になるとまたちょっと別格ですよね。めっちゃかっこいいですよこれ。もう僕勝手にこれアウトバーンの王様だと思ってるんでそうです。いやだって人が5人乗れて荷物こんだけ詰めて、もちろん SUV もありますけど、はい、SUV とこのワゴンタイプのってそんなに積載能力変わんないじゃないですか。変わんないですね、言っても、はい、あ、ちゃんとシートベルト引いてくれるやつ。引きますね。でやっぱり圧倒的にこういうワゴン、クーペ、セダンの方が走行性能的には高いわけだから。間違いなくそうですね。これ最強ですよ。で本当にだからアウトバーンの時間を買うっていう感覚が、はい、もうそのまま地で行ってる車だと思うんですよね。
あのですね、全体的な操作感めちゃくちゃ滑らか。いや、そうですね。めっちゃ滑らか。RS モデルもなんかその車種によって結構キャラ違うじゃないですか。違いますね。RS5 なんかめっちゃスパルタンで。スパルタンですね。うん、乗り心地も結構こういう感じじゃないですか。はい、めちゃめちゃ滑らか。そうですね。あの今ちょっと乗っただけでもちょっと足がこうしなやかな感じが受けますね。エアサスっていうのもあるんですけど、めっちゃ滑らかですね。だとステアリングがすんごい滑らかなんですよ。あ、そうなんですね。なんだろうな。ちゃんとそのタイヤのなんか切ってる感じあるんですけど、はい、めちゃくちゃ滑らか。もう滑らかさで言ったらもうレンジに匹敵するぐらい滑らかなんですけど、なんかステアリングがあんな太いタイヤ履いてるのに。そう、めちゃめちゃ太いタイヤ履いてますもんね。だってしかもタイヤだって285の3号変弁22インチですからね。ほぼタイヤで衝撃吸収しないですよ。だから細かいこういうのは拾うんですけど、まあ、でもその嫌な拾い方じゃないじゃないですか。そうですね、はい、だから路面が分かりやすく伝わってくる感じですね。え、めっちゃ滑らか。そして1900だけど乗るとそんな感じは、はい、そうですね。実際幅あんまり、はい、しないって言おうと思ったんですけど、はい、あのRF4 と一緒で、はい、ミラーから見えるフェンダーが尋常じゃないですか。そうブリッとしてますもんね。あの BM の Z4 かっていうぐらい出てるんですけど、すごい滑らか。なんかお尻まで来ないですね、この路面のあれが。そうですね。だから割と腰のある乗り味ですけど、はい、ちゃんと角が取れてるというか。そうですね。あ、こういう感じなんですね。ただいろいろなんかこうアシストされてるんだろうなっていう感じは伝わってきます。はい、します、はい。ブレーキめっちゃ効く。さすが。しかもブレーキもすんごい使いやすい。そんななんかこう奥で効くとかそういう感じじゃなくて。あ、ない、癖が全くないです。ないですか。あの初見でこう踏んだ時に、はい、あの踏み足りなくて余計に踏んだりとか、はい、ありますよね、はい。あとは欧州車あるあるで、あの初期制度が強すぎて、はい、こうカクってなっちゃうとかあるじゃないですか。はい、全然ないです。ですね、すっごいナチュラル。カーボンセラミック、特にカーボンセラミックだと車種によってこう熱が入らないと効きにくいのとかあるじゃないですか、はい、めっちゃ効く。効いてるな。止まった。あ、再始動もめっちゃ静かですね。そうですね。なんか滑らかにかかりますね。あ、でも思ったんですけど、はい、これ再始動がクランキングないから、はいはい、すぐポンとかかりますね。なんか嫌じゃないかもしれないです。そうですね。あんま気にならない感じですもんね。クランキングがある車のありますね、はい、オートストップって、はいはい、なんか切りたくなるじゃないですか。切りたくなります。アイドリングストップって、はい、これだったらまあいいかなっていう気はしました。あとはその止まる寸前のタイミングですね。もうちょっと乗ってみないと分かんないですけど、もうその後アクセル踏むのになっていう時にアイドリングストップ入る車あるじゃないですか。ありますあります。で出るのにワンテンポ遅れる、はい、だその辺もうちょっと乗ってみないと何とも言えないんですけど、今のところかなり自然です。これだからどの層にも行けるんじゃないですか。そうですね。走るの好きな人も、はい、趣味でなんかどっか行く荷物積む人も、はい、家族で使わなくちゃいけない人も、はい、でこのビジュアルだから嫌味がないじゃないですか。ないですね。だ仕事でも使えるじゃないですか。使えますね。さすがにだってちょっとバリバリ言っちゃってんのとか、ちょっとお仕事だと使いづらいっていう方も。そう、使いづらいですね、はい。これいいな。そしてこの辺はちょっとクラシックなんですよね。そうですね。だけどこの下のカーボンは、カーボンがちょっとなんかすごい立体感ありますよね。あと全体的に反射するパーツがないんで。ないですね。ここぐらいじゃないですか。はい。だ車内がすっごい落ち着いたあの印象。そうですね。やっぱ光っちゃってとか反射しちゃって。ここから上にないですからね。ないですからね。光ってるパーツ、はい、でちゃんとこの光ってるけど角度もすごい考えられてる感じ。あとはこういう2トンオーバーの車特有のこの出足がいくらこうトルクフルになってたとしても、はい、なんか重たいものが動いてる感じって絶対あるじゃないですか、はい、ありますね。ないっすね。これすごいな本当に。いきますか。そろそろいいですか。どうぞ。これはすごい。やばい。新幹線。新幹線。なんだろうな、静かに速いっていうのかな。そうですね。なんすかこの加速。これちょっと不思議な加速しますね。不思議な加速でした今。多分音が抑えられてるのがあるのかな。そうですね。ちょっとモード変えてみます。
コンフォート FH8 今何だったんですか、コンフォート今オートです。あ、オートだったんですね、はい、ダイナミックでダイナミックが一番ですよね、はい、はい、だその辺もなんかあるのかなと思ってかもしれないですね、はい、だって車によってはスポーツプラスがあったりとかあります、ね、はい、トラックとかレースがあったりする車もあるじゃないですか、はい、でこのスペック的なものと車の立ち位置的なもので言ったら、はい、スポーツプラスとか、まあ、ダイナミックやからダイナミックプラスとか、はい、レースとかあってもおかしくないと思うんですよ。やんないじゃないですか。そうですね。うわ、ダイナミックすごい。音が、音も。うわ。あ、まあ、もちろんその作られてる感はあるっすよ。そうですね。そうですね。けど RS4 より全然自然な気がします。あ、そうですね。うん、うわ、この滑らかさはびっくりしたな。なんだろうこれ。こんな感じなんですね。むちゃくちゃ滑らかっすよ。全体的にしなやかな動きをしてますよね。そうなんですよ。だからさっきの加速もワンテンポあってというか。そうですね、ワンテンポありましたけどね。あ、ダイナミックだと結構それが早めに行きますね。あ、そうですね、そうですね。ロスなく踏んだら瞬間的にも加速できますけど。これすごいな。 V8 がなんかもうすっごいしっくりきてるんですよね、はいはいはい、基本 V8 じゃないですか、はい、RS6 って、はい、一瞬 V10 ありましたけど、はい、V8、V10、V8、V8 でしたっけ。そうですよね、そうですね、はい、でもう2代目以降かなんかワゴンしか作ってないと思うね。作ってないです、はい、ワゴンというかアバントしか、はい、なんだろうこの加速。あー、ダイナミックにするとだいぶエンブレが効いてる感じと、はい、あのいろんなものが唐突になりますね。ああ、はい、あ、そういうことですね。ただ乗り心地に関してはそんなに大きく、そうですね、めちゃくちゃ硬いなって感じ。全然ないですよこれ。乗りやすい、うん、乗りやすいと思います。あの助手席座ってても加速した時の怖さとか全くないし、なので本当にその滑らかに加速していくんで、あのいつも乗りやすいって、はい、こいついつも言ってんなって思うかもしれないですけど、はい、これは本当に過去一乗りやすいかもしれないです。そうですね、なんですかね、とんがってる車なんでしょうけど、そこをこううまく包み隠して、そうですね、るような感じしますね。なんかすっごいちゃんと調教されてる感じがします、はい、とんでもない猛獣なのに。これすごい。あとはでも実寸じゃないですか。そうですね。実寸問題が。はい、1900を大きく超えますからね。そうですね。駐車場がっていう方は少なくないんで。そうですね。結構僕ら支店回ってその車両販売の人と話するでよく聞くんですけど、はいはい、やっぱりその前後問題と前幅問題。あの大きな問題です、そこ。でそこの縛りで車購入されてる方も少なくないじゃないですか。少なくないですね。いや、これここまでしか入んないんだよなって、はい、だその点は不利かもしれないですけど。そうですね、ちょっとこれだとこれはやばいなこれ。ちょっと高速でレビューする車だったんですね。そうですね、これはあの市街地じゃダメです。一般道だと片鱗しか味わえないです、はい。ただでも一般道のそのごく低速でも片鱗でもとんでもないっていうのとすごくちゃんとこう制御されてるっていうのが伝わるし、そうですね。いやマジでアウトバーン半端ないですね。これちょっと実際だから今度ドイツ行ったら乗ってきてください。いや本当乗ってみたいです。車のとしてのポテンシャルが半端ないこれ。そうですね。これはすごかった。まあでもこれあれですね。普通に使ってたら使い切んないですね。そうですね。いや最高っす、ありがとうございます。こちらこそありがとうございます。いやこれマジすごいっすね。ちょっと感動した急ですよこれ。これはやばい。じゃあ最後になりますけれども、はい、良すぎました。良かったですね、はい、欲しいです。はい、買いましょう。予算以外、はい、そうですね。ちょっとあのそれなりの機能と、まあ、スタイリングとついてくるんですけど、はいはい、価格がいやちょっと僕らじゃ手届かないですね。はい、もう車の魅力は抜群なんで、はいはい、ぜひ気になる方はお問い合わせいただければ、乗っていただきたいです、はい。そしてこういう貴重な車、はい、買取強化中ですもんね。もちろんです、はい、買取もぜひお任せください、はい。というわけで今回はアウディ RS6 アバントをご紹介させていただきました、はい。車両の詳細は動画の説明欄よりご確認ください。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。